というカンハンナ、所属事務所ファンタジオと対立、一方的に契約解除を通知、法的に対応する、写真イコールマイデイリー D。D 女優カンハンナの所属事務所であるファンタジオが一方的な契約解除通告に対してコメントした。ファンタジオは25日、弊社は2013年、カンハンナとマネジメント専属契約を締結した後、これまでカンハンナのドラマ、映画、広告、バラエティ出演及び中国活動まで、誠実にマネジメント業務を行ってきた、と伝えた。続いて、しかし今年3月、カンハンナから専属契約の解除を一方的に通知され、カンハンナに継続して連絡したが、事実上連絡ができない状況だ、とし、現在のカンハンナとの関係を説明した。また、カンハンナは独自にドラマの出演交渉をするなど、この4ヶ月間独断で活動をしている。弊社はこれが専属契約の内容に明白に違反する行為だと判断している。これに弊社は専属契約に基づいて、最近、大韓商事仲裁院に仲裁申請書を提出し、た状態であり、今後適法な手続きで法的に対応していく計画だ、と予告した。というカンハンナ、3度目の熱愛説、ワンダールーとのイタリア2ショットが拡散、ワンダールー、熱愛説否定も、相手女優カンハンナからの指名で、アイスバケツチャレンジに参加、動画あり、こと、チソン&ハンジミンら、ドラマ、知ってるワイフ、制作発表会に出席、ファンタジオ公式コメント、こんにちは、ファンタジオです。本日報道された、カンハンナ、ワンダールー、ワンター、熱愛説、ファンタジー、と連絡途絶、法廷攻防へ、の記事について公式コメントをお伝えします。弊社は2013年、カンハンナとマネジメント専属契約を締結した後、これまでカンハンナのドラ、映画、広告、バラエティ出演及び中国活動まで、誠実にマネジメント業務を行ってきました。しかし今年3月、カンハンナから専属契約の解除を一方的に通知され、カンハンナに継続して連絡をしましたが、事実上連絡が途絶えた状況です。その後、カンハンナは独自にドラマの出演交渉をするなど、ここ4ヶ月間独断で活動をしています。弊社はこれが専属契約の内容に明白に違反する行為だと判断しています。これに弊社は専属契約に基づいて、最近、大韓商事仲裁院に仲裁申請書を提出。した状態であり、今後適法な手続きにより、法的に対応していく計画です。ファンタジオと所属アーティストたちを愛してくださる方々にご心配をおかけして大変申し訳なく、問題の解決のために最善を尽くします。